さてさて、今日も動画でも撮るかな。うん、お、なんだこれ、封筒、なんだろう。弟と無人島へ行き伝説の卵を見つけ出せ。無人島、伝説の卵、行こう。よし、寝てんな。おいおい、起きろ起きろ、無人島に行くぞ。無人島に。ああ、無人島だ。行くぞ。よし、行こう。無人島に行かないといけないんだ。はい、ということで皆さんこんにちは、セイキン TV のセイキンと、ハロー YouTube、 どうもヒカキンです。えらい天気になっちまったな、これ。大雨なんですけど、兄ちゃん、これからね、まあ、無人島行くわけなんですけど、はい、伝説の卵があるということで、それのおかげで天気が悪くなってるのかな、これ。そうかもね、うん、簡単には見つけさせてくんないってことで。そういうことですね、影響が出てますね。燃えてきたね。よし、それでは無人島へゴー。行くぞ行くぞ。無人島はどこかな。さあ、こっからが本番だ。よし、伝説の卵を求めていきましょう。わかめ、わかめ。早速食料を手に入れたぞ。ん？あれは、あれは足跡だ。かなり巨大だよね。巨大すぎません、これ。危ないね。危ないよね、これ。確実に辿ってってみますか、これ。行きましょうか。これですね。お、おーおー、続いて続いて、あ、途切れている。お、おお、これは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 どっかで見たことがある。どっかで見たことがある。ウーモミニ、ウーモミニの卵。卵がある、こんなところに。これが伝説の卵ですか。なわけないな。いや、そんなわけないな。なわけないな。これこれこれはこれは一体、うわー、おい、うわー、すげえ。ちょっと開けてみよう、封筒の中身は一体。おー、おー、ちょっと、おー、すごいのが入ってる。すごいのが入ってるぞ。何これ、地図じゃん。なんじゃこりゃ。うわ、おー、うわー、めおー、難しさまだ、これ。ちょっと待って、頑張って解いていこう。これを解いて、マジかよ。行きましょう。じゃあまずこれからいきますか。はい。はぁ、1、はぁ、3、はな、な、5、な、あ、4、は、つ、つ、つ。これはちょっと待って、でもスタートがここっぽいよ。たださ、これさ、こういうのと絡んでるんじゃないかな。ヒエー、ワッツァワッツァ、イエー、ちょっと見えてきた、ヒエー。なんでラッパーになったの。アイウエを発揮受け子で、その順番ってこと。多分これ、アイウエ、あ、4だからアイウエ、アイウエ、エ、ハヒフだから F、 F、 何ぬね、 F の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 、つまりつまりつまり、この F の、ちょっと待って、 F のということだな。 F の8だ、 F の8、 F の8ということは、こ
この付近じゃないか。行くよF の八を多分その辺でしょ。そうだね、向こうだね、うん、この辺だぞ。なんだか怪しいんじゃない。怪しいぞ。これっぽいね。え、なにこれ。え、おこれはこれを、うん、紐。おお、なんだこれ。これかこれ、なんか入ってる。これちっちゃいのが入ってる。小さい。おう、串。串っぽいね。串っぽい髪型やっぱ整えていかないとね。串です。串発見。あとね、串とこんななんか謎の紙も入ってたんで、うん、まあ一応持ってきましょうか。一応持ってきましょうか、うん、じゃあ次行きますか。次行きましょう。次の謎はこちら。くんばらよ、まあまちまちまさか。まあ今日は良い天気。今日は良い天気の下に IQA1B63F6。 全くわからん。全くわからないんだけど、このくだけでかいのはどういうことなんだ一体。来ました来ました。これはですね、まあ、区が大きくなってるわけで、うん、だから区はどこにあるかってことなんじゃない。多分区の上にあるのって木なんですよね。で、木が2つあるんだよ、ここに。木の下にあるのは愛と6。木の下に区があるからってこと。そういうことじゃない。だ、愛と6でしょ。愛と6ということは、愛と6、愛の6 はここ。あー、あー、なるほど。あっちの池の近くか。なるほど、あっちだな。ありますように。行ってみましょう。これか。行きますよ。はい、愛の6。愛の、これだろうね、きっと。これは本がある。え、おおお、これはまたこのかけらが。そしてこれは、これ、あ、哺乳瓶。哺乳瓶です。哺乳瓶発見。で、問題はこちらだな。これね、これ2つになったんですけど、この穴開きのやつ、はいはい、これね、このこれでほら、あー、おお、こういう感じになってくんだ。ほら、はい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 、はい。まあ、ただまだ分かんない。あと2つあるね。あと2枚あるね、うん、次の謎いきましょう。はい、それでは次の謎こちら 52KXY。 結構シンプルだけど、これから何を導き出すってとこだよね。うん、わかりました。めっちゃ時間かかってるからすげえ時間かかった今。iPhone で調べ始めた。無人島で iPhone で調べちゃった。これは、はい、パソコンのキーボードに関係してます。そういうことね。これむしろ分かった人いたら、君ね、天才。でもね、分かった人いるんじゃない。いるかな。中にいるんじゃない。超天才だから。ね、日本式のキーボードって、うん、ひらがなが振ってあるでしょ。振ってあるよね。それの5の場所は何かってことでしょ。5の場所は、えって書いてある。えって書いてあるな。で、2の場所は、うん、ふなんだよ、ね、ってことは F ってことか。そう、そういうことでしょ。だから F ってわけだ。そう、 K がの、 F の、 F の、 F のなんですか。で、X が、うん、さで、 Y がんなんですよ。 F の3。 F 好きだなF F の3いきましょうか。めっちゃ森の方じゃん。森なんですよ、森の中です。いけんのここ。はい、F の3付近まで来ましたけど、この辺ね、すーげえとこなんだけど、かなりの崖というか、ね、で、これ石がすげえいっぱいあるの。ほんとだね。ほら、石だらけ。なんか探し始めたよ。なんかね、この山肌というかね、うん、穴がめっちゃ開いてんのよ、ほら。なんかいるんじゃない。なんかいるかもしれない。こいつね、あの昔からあの石とかどかすの大好きで。大好きなんだよね。石どかすと何かいねえかな。虫いっぱいいるじゃん。そうそうそう。うわぁ、カニだ。カニ、でっかいカニがいる。ちょっと待って、カニ、ちょっと待って、マジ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 、ほんとだ、ほらほらほら。お、これすごくない。これちょっと掘るね。なにこれ、めっちゃ動いてんじゃん。ちょっと頑張るわ、ちょっと。うん、すげえな、こんなとこにカニいるんだ。
ただね、ちょっと奥ばったところに今行っちゃってて、ほらカニさんはちょっと出てきてくれません。すごいんだけどね。びっくりした。結構でかいし、なんか赤いのいるなと思ったんだよ。ついに出てきたクラブカニ。見てこのカニ、なんかさ、体は黒っぽいのに、ね、手だけ赤い。うわー、うわー、すごい、すごい、すごい、すげー、これはすごい。うおお、でけえでけえ、でけえでけえ、でけえ、おお、いや、持ち上げて、いやー、怖えおおこれはすごい。毛生えてる、毛生えてる、毛ガニ。さよなら、ありがとう、ありがとう。あー、怖い怖い、ここの主だな、主だこれ。ありがとう。ちょっとね、カニ必死になっちゃって卵だね、卵だね。あったあったあったこんなところにありました。これか、ありましたこれまたこの穴あきさんと、はい、それと、はいはい、これなんだ、これなんだ、これなんかあれかな、こう赤ちゃんあやすやつよくあるじゃん。なんか変なに刺されてる。なんか俺もなんか、なんかカニズ、足が刺されてるよ。それではラストの暗号ですね。なんだこれは。考えましょう。考えましょう。プケトグッサズルメンサクって感じだね、これ。上のアルファベット。発音だけだよ。そう。ね、上のアルファベットが1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15。15ね。で、下の数字はマックスでも13、あ、14までか。14まで。14までだね。だからこっちとこっちがなんかリンクするんだろうね。数字と英語がリンクするわけだ。これさ、なんとなくわかるよね。まず3番目だから1、2、3で E でしょ。 E E でしょ。で、10だから1、2、3、4、5、6、7、8、9、10 R 14 13、14 U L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 、 これだ、この四角が L ってことだ。 L 2行目が12の5だから、NO なんだよね、これ。 NOL の L の L の13、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、 L の3っぽいな。 L のそうだね、L の3 L の3と、 L の3、 L の3は L の3、 L の3、 L のすっげえ、なんかめっちゃ遠くじゃない、端っこのなんか山の上みたいなとこになってるんだけど、遠くね登ります。かなり険しいぞ。いや、結構縦だよ縦です、縦登ってくる。行きまーす、行くの、ここ。おいおいなんでこれちょっと待って、これはこれどう見てもこれモアイぞ、これモアイだな、これは。ここはイースター島、ここはイースター島のようだな。はい、まあ行きましょう、行きましょうか。坂上こんな感じだからね、やばいよこれ。崖がやばいです、本当にやばいね、これね。これちょっとずるって言ったら僕終わるかもしれないやばいよ、セイキン TV 終わるかもしれない。セイキン TV 終了してる場合この動画で最後になっちゃう気をつけよ、気をつけていきましょう、行きましょう。本当に怖いわこれ、危ない危ない、ね、景色がすごいかも。もうこの辺です、うん、これはすごいあったありましたー、あれだ、ありました、あ、危ない、ちょっと怖いとこにあるすげえ、なんか宝箱よし、やりました、開けましょう。あ、こうか、もう一個だから、もう一個入ってるよこれが入ってました、これいつものこれ、はい、よし、開けてみようこの中は、これはちっこいのが入ってる、ウモ人形、ウモ人形、い
すごい。これは本当にすごい、すごい景色。4枚、うん、このなんかね、窓みたいなのが揃ったんで暗号を解く鍵が揃ったわけだ。ちょっとやってみようか。合わせてみましょう。はい。おっ、あっ、なんじゃこれ。あえ、硬い5つの石と対峙する優しき緑の足元。なんじゃそりゃ。これででも溶けたわけだね。溶けた。硬い5つの石と対峙する石ということは石、一回石がめっちゃいっぱいあったとこあんだよね。あのカニのとこだ。カニのところあそこか。あそこ戻るのかよ。めっちゃ遠いんだけど。遠いよ。でもあそこに行けば何かがあるあるかもしれないね。おります、おります。じゃあ行きますか。はい、行きましょう。最後ね、最後。硬い5つの石と対峙する優しき緑の足元。なげえ。ここに伝説の卵があるんですね。そうだね。優しき緑ってことは木とか、そうだ ね、なんか葉っぱとか草とかね。緑がね、いっぱいあるから。あったかも。やばい。雲はやめてくれ。雲はいないわ。あ、よかったー。焦ったトラップか。さすがこれかな。トラップがこれっぽいよね。石が石が5個ある。石が5個あるぞ。これどこの下か。1 2 3 4。この下か。まさかこのとこに。ないぞ、さすが伝説だけあって難しい。厳しい。あれ、でもあれじゃない、対峙するだから。対峙する、対峙してねえもん。対峙する機能、うん、そういうことかもしれない。裏とかもう反対側とか。これか。そっちか。これこの、これまさかこれでかい。想像以上にでかいんだけど。こんなでかいんだ。めちゃくちゃでかい。えやばいね、これ。どかしていくよ、これ。どかしていきましょう。いやー、こんな近くにあったんだね。これ、あ、がっしり止まってる。行きましょうか。行きましょう。これが、伝説の卵、ゴー、おー。これかー。すげー。ほら、二つ入ってんじゃん。よし。すげえ光ってる。すごいね。わあ、すごい。伝説の卵は雲母の卵でした。揺れてます。今までの雲母は揺れてなかったでしょ。ね。ほら、めっちゃ元気じゃん。わかるこれ。倒れそうなぐらい揺れてる。すごい。職人技のスタートかな。行きましょう。これはね。愛情を込めると生まれます。おお、我々かなり大ベテランだから。そうっす。これわかる。ほら、亀裂入ってる。亀裂が入ってきました。びっくりした。おーい。おーい。わー、あー、ちょっと色見えてきた。嘘。おーい。あー、すごいすごい。ほら、色すごい。青っぽい、ね、ちょっと青っぽいよ。水色っぽいかもしんない。来たかな、セイキンさんも。来たんじゃないこれ。さあ、来い。あ、ガリガリいってる。お、来た。来ている来ている。おー、ついに。あ、色違うんじゃない。おー、結構割れてきた。色が違うね、これは。全然違うよ。はい、だいぶ見えてきました。ピンク、ピンクだね。全然違う、ほら、色が。全然色が違う。ああ、もうちょいだ。いいよいいよ。おお、オッケー。おお、めっちゃ動いてるな。すごいすごい。おお。行きましょう。行きましょう。行けよ、うまー。
うわうわうわすげえ、なんかかわいい。顔がちょっと待って、目が大きい。なんか目が大きい。目が出してみようか。せーの。おおあおおあおすげえかわいくなってる、これ。あなんか、これは赤ちゃんだ。そういうこと？だってこれおむつ履いてるし。ほんとだ、おむつ履いてる。なんかさ、頭もさ、目も大きくて、うん、かわいい。かわいらしいですね。ね、で、気づいちゃったんですけど、これ卵の中に、うん、なんかいろいろついてるんだよ。入ってんの。これ、開けていいのかな、したら。ね、ね、ちょっと開けてみようか、これ。開けてみますか、これ。あ取れた取れた。うん、おおほら、なんかね、3つ、これ、ついてる。ついてますね。これ開けましょうか。開けましょう。せーの、イエーイ。お、これはこれはなんと、ご覧ください。今日見つけたこれは串哺乳瓶。カラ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 、人形も入ってました。ほんとだ。はい、この4つが入ってました。で、なんかこれ紙が入ってるんだけど、そう、最後にちっちゃい紙が入ってて、これ見ると、あおめでとう男の子だよ。こちらおめでとう女の子だよ。そういうことね。男の子と女の子でーす。ありがとうございます。バースデー。これでやっと生まれたっていうことなのね。そういうことですね。ああ、これ、ね、足が柔らかいんだ。足が柔らかいしね、これ櫛でこうやって。あ、そういうことね。これ櫛ついてますから。ついてるからね。毛並み整えて、これ毛並みを整えないといけないね。うん、こういうことですね。こういうお世話ができるところですね。ミルクをね、さあ飲んでほしいですね。ミルク飲んでます。お、ほら、本当にね、飲んでいるね。大きくなるんじゃぞ。あとね、このウーモ人形をお腹にこうやって近づけると、これね、お話ししだすんだって。喋ってるね。そう、ガラガラをここに当てるとね、踊り出します。リズムに合わせてなんかドキッてなる。すごいね、ドキッてなるね。すごいね。ね、はい、ということで今回のウーモベイビーはなんと、いろいろこうグッズがついててお世話ができるってことですね。はいはい、そしてこちらが生まれてウーモミニシーズン4です。そうそれもこれ種類こんなにあんの。結構あるんだよ ね。こちらが1個入り。はいはい、これが2個入りですね。そしてこちらが2個プラス数入り。はい、そしてこちらが4プラス1個入り。開けろ開けろウーモミニ。おぉおぉ、あら、これ僕のやつ超スケルトン、あの透明なの。ほんとだ。おかなりピカピカしてんだけど。ほら、めっちゃね、透き通ってんの。綺麗だね。これウルトラレア。羽の色とかでね、違うんだね。そうなんですよね。ほら、こんな感じでね、すごい透き通ってて綺麗なんだよね。綺麗だね。ね。はい、そしてですね、こんな可愛らしい台座みたいのがあるんだよね。ピカー！光るんだね。そう。おー、すごい。ほら、今回のウーモミニは透き通ってるから、はい、ここに置くと、はい、ピカー。そういうことね。ピカピカになっちゃう。光るわけ ね。置いてみましょう。おっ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 。うん、おっ。やろうか。よし、じゃあ乗せてみましょう。乗せてみましょう。じゃあこれにしようかね。これでいこうか。はい、それじゃあやってみます。はい、せーの、ほい。おお、光ってるよ。もう一回いきます。うん、おおおおおパーティーピーポー、パーティーパーティーウモー。おー、ヤホー、超光ってる。ほら、おお、すげえ。さりげなくここにもいるから。うん、ほらほら、はい、ピカピカです。うん、はい、ということで今日生まれてウーモベイビーと生まれてウーモミニシーズン4仲間に加わりました。詳しいことはですね、説明欄にリンク貼っておきますので、そちらからチェックしてみてください。ご覧ください。あとですね、はい、こちらのちっちゃい方の、うん、ウーモミニを集めて楽しむアプリも、はい、
あるということで、そのアプリのダウンロードリンクも動画のね、はい、あの概要欄に載せておきますので、ぜひウーモンミニに合わせて、ダウンロードして遊んでみてください。はい、それではまた次回の水金 TV でお会いしましょう。 See you next time. Goodbye. I don't know you.